ここからの脱出を諦めていたのかもしれませんな。それならいっそここで竿を振ってた方がマシだと。情けない話です。そんなことは。私も最初の頃は同じことを考えて毎晩一人で泣いてました。この世界で一日過ぎるたびに私の現実がどんどん壊れていっちゃう気がしたんです。